寺の紫鳥居。日本ではそう珍しくない、神仏集合文化が顕著な N 宮寺の本堂に置かれていた、鳥居を模したと思われる紫色の物体。素材は粘土のようなものだと思われるが、手に取る人間によって重さの感じ方が異なるという。N 宮寺を管理している住職曰く、いつの間にか本堂の内陣にポツンと置かれていたとのことで、誰がどのような目的で作り、置いたのかは一切不明。現物を目にした人間に強烈な不快感を与えるという噂が一人歩きした結果、一部オカルト系のコミュニティで話題に。現在は、とある呪物コレクターが引き取り、丁重に保管されているという。ジュルシュ。アフリカ西部の一部地域で古くから伝わる呪物。ジュルシュは直訳すると分身化身といった意味の言葉。粘土の中に男児の勇姿を埋め込み、穴を開け、青い糸を巻きつけることで完成する。家庭内のなるべく高い位置に飾ることによって、家族全員に健康病気整理をもたらすと言われる。この通り、基本的には幸福をもたらす呪物なのだが、紛失もしくは破損をしてしまうと、家族全員に災いが降りかかると言われている。なお、他人への譲渡も紛失に含まれる。画像の印が我々の手元に来ているということは、この家族は、戻り人形。戻り人形と呼ばれる、誰かの手作りとおぼしき人形。何度捨てても家に戻ってきてしまう人形は怪談の定番だが、この人形の性質は逆に何度持って帰ってもゴミ捨て場に戻ってしまうと言われている。興味を示した呪物コレクターが部屋に持ち帰り、綿を敷き詰めた箱に丁重に保管したところ、そのようなことは起きず、現在に至るまで人形は呪物部屋の中に収まっているとのこと。ゴミ捨て場に戻るのは迷信だったのだろうか。所持している呪物コレクター曰く、呪物が多い部屋だから、ゴミ捨て場よりも居心地が良いのかもしれないとのこと。象石。人間の形を模した、鉄製の人形。画像に写っている象石は、心臓の逆側に穴が開いている。江戸時代中期に呪術師が石を削って作ったと言われ、現在は S 県北部の集落にある小さな神社の鉄末社に数体祀られている。穴が開いている部分は象石ごとに異なる。肺や心臓などの臓器が健康ではない人間が所持すると病気が治り、健康な人間が所持すると病をもたらすと言い伝えられている。非常に強力な念が込められていると言われ、念が強すぎるゆえに呪術師は直接触ることをためらう。そのため、一般的には呪力を弱める包み紙を巻いて扱われることが多い。ヤドリコ。詳細不明。ご視聴いただきありがとうございました。